ご機嫌ご機嫌。あれってもうおしっこしてる。おしっこしたの？まあいっか。ほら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 。ほらほら。あきまい。おかわりください。ママおかわりください。
どうした？ご飯が食べたいんだと思うんだよね。ちゃんにら、ママにら切ってるからね。